新しいプロジェクト、ダイエット、語学学習、完璧な準備をしてから始めようと、あなたは今日も机に向かっているのね。資料を集め、計画の練り直し、最高のツール選び。だけど、肝心の一歩がなかなか踏み出せないんじゃないかしら。実はね、完璧を目指している時点で、あなたはもう動けないのよ。それはあなたの脳が仕掛ける巧妙な罠なの。なぜあなたがこの動画をクリックしたか、私は知っているわ。心の中では変わりたいと強く願っているからでしょ。完璧主義は単なる性格じゃないの？あなたの行動を停止させ、成長も阻む脳の奥底に潜むメカニズムなのよ。この動画を最後まで見れば、なぜあなたが始められないのか、その真実を知ることになるわ。そしてその罠から抜け出す方法もね。完璧を追い求めるほどあなたは現実から遠ざかっていく。これは多くの人が気づかない非常に深刻な問題なの。世間では完璧主義は良いことだという誤解が蔓延しているわ。でもそれはスタートラインに引かれた見えない壁よ。準備段階での快感、情報収集の満足感、これらはドーパミンがもたらす偽の報酬に過ぎないって知っていたかしら？脳は新しい挑戦よりも現状維持を好む怠け者なの。だから完璧主義という言い訳を使ってあなたを動かさないように仕向ける。これはまるで豪華な牢獄に自ら閉じこもるようなものよ。外の世界には無限の可能性が広がっているのにね。多くの成功者たちは完璧なスタートなど待っていなかったわ。彼らは不完全な一歩から全てを始めたのよ。もしあなたがいつまでも準備中の自分にうんざりしているなら、この動画はあなたの脳を再起動させる鍵になるはずよ。完璧主義は才能ではなく行動を麻痺させる思考の癖なの。そしてそれは誰にでも変えることができるものよ。さあ、あなたの脳が仕掛ける完璧主義の罠の正体を今から一緒に解き明かしていきましょう。完璧じゃないと意味がない、そう考えるあなたは無意識のうちに失敗を極度に恐れているのよ。ある心理学の研究では、完璧主義者は非完璧主義者に比べてストレスレベルが高く、抑うつ傾向も強いことが示されているわ。これは脳の扁桃体という部分が過剰に反応し、潜在的な危険からあなたを守ろうとする防衛本能なの。もし失敗したらどうしよう、人から批判されたら耐えられない、そんな不安があなたの行動にブレーキをかける。完璧な結果を求めるのは、実は自己愛の裏返しではなく、深い自己不信から生まれる自己破壊行為だと知っていたかしら？ありのままの自分では不十分だというメッセージをあなたは無意識のうちに自分自身に送り続けているのよ。多くの人が完璧主義を真面目さや責任感と勘違いしているけれど、それは違うわ。それはただの臆病なの。例えば、ある新進気鋭の若手起業家は完璧なビジネスプランに固執しすぎて競合に先を越されチャンスを逃したわ。彼は半年間資料作りに没頭したけれど、結局一歩も踏み出せなかったのよ。その間に市場は大きく変化してしまったのよ。彼の脳は完璧な計画を作る行為で満足感を得てしまい、実際の行動へのモチベーションを失ったのね。これは脳の報酬系が準備というプロセスに誤ってドーパミンを放出することで起こる典型的な罠なのよ。振動しないことで得られる安心感は一時的なもの。長期的に見れば後悔と自己効力感の低下を招くわ。ハーバードビジネスレビューの調査では、迅速に不完全なプロトタイプを市場に出す企業の方が完璧を期す企業より成功率が高いことが示されているわ。あなたの脳はあなたを守ろうとしているだけ。でもその防御があなたの可能性を閉じ込めているのよ。この本質的な問題を理解しない限り、あなたは永遠にスタートラインで立ち続くことになるわ。じゃあどうすればこの完璧主義の罠から抜け出せるのかしら？答えはシンプルよ。
不完全な一歩を踏み出すこと。脳は新しい行動を始める際に大きなエネルギーを消費するのを嫌がるわ。だから些細な抵抗でも行動を躊躇させるの。でも驚くことに、一度行動を始めてしまえば脳はその行動を継続させようとする性質を持っているのよ。これがゼイガルニク効果という心理学の現象よ。中断されたタスクは完了したタスクよりも記憶に残りやすいの。つまり完璧な計画など存在しない、不完全な一歩こそが脳を覚醒させモチベーションを高める唯一のスイッチなのよ。脳はあなたを守ろうとする原始的な防衛本能で完璧主義を誘発する。でもそれは現代社会では裏目に出ているわ。例えば執筆活動で悩む作家がいたわ。彼は完璧な文章を求めて何年も一文字も書けずにいたの。ある日彼は毎日たった一行でもいいから書くと決めたの。完璧な一行じゃなくてもただ書き始めることを目標にしたわ。驚くことに一行書き始めると自然と2行3行と続き、やがて彼はベストセラー作家になったのよ。脳は最初の小さな一歩が安全だと認識すると次のステップに進むことを許可するの。これが脳の仕組みよ。不完全な一歩のメカニズムを理解すれば、あなたは脳の罠を逆手にとって自由に行動できるようになるわ。完璧なスタートを待つのではなく、今できることから始める。それがあなたの脳を再構築する唯一の方法よ。重要なのは質ではなく、とにかく始めること。量よりも頻度を重視するの。この小さな行動が脳内の報酬系を刺激し、ドーパミンの健全なサイクルを生み出すわ。不完全な一歩は決して失敗ではないわ。それはあなたの脳が成長するための確かな足跡なのよ。あなたは完璧主義者だと思っているかもしれないけれど、実はその行動は脳の怠惰に過ぎないのよ。脳は変化を嫌い、現状維持を好むわ。新しいことに挑戦するとエネルギーを消費するから避けたがるのね。完璧主義はその変化への抵抗を正当化するための脳が作り出した究極の言い訳だったのよ。衝撃的でしょ？つまり完璧じゃないと動けないというのは、脳がめんどくさいから動きたくないとあなたを騙しているだけなの。ある神経科学の研究では、新しいタスクを始める前頭前野の活動が完璧主義者では抑制されることが判明しているわ。これは脳が行動を始めること自体に強い抵抗を示している証拠なの。まさか自分の脳に騙されていたなんてね。完璧主義がもたらす長期的な悪影響は深刻よ。自己効力感の低下、モチベーションの喪失、そして慢性的なストレス。多くの人が自分は真面目だからと勘違いしているけれど、それは成長の機会を奪う静かな自己破壊行為なの。振動しないことで得られる安心感は刹那的なもの。やがて未達成の目標があなたを苦しめることになるわ。ではこの怠惰な脳をどうやって騙せばいいのかしら。鍵はたった5分で行動を変えるブレインハックよ。心理学者のケリー・マクゴニガル教授は、意志力は筋肉のように鍛えられると説いているわ。小さな成功体験が重要よ。あなたの脳はあなたが思っている以上に怠け者なの。だからこそ騙してでも行動させる賢さが重要なのよ。完璧な計画は実行されない限りただの幻想。不完全な実行が100倍価値があるということを肝に銘じておいて、この真実を受け入れることができれば、あなたはもう脳の罠にとらわれることはないわ。本当の自由を手に入れるのよ。完璧主義はあなたの才能を隠し、可能性を奪う最大の敵。今すぐその幻想から目覚める時が来たわ。さあ、いよいよ実践編よ。あなたの脳を再起動させ、完璧主義の罠から抜け出すための具体的なテクニックを教えるわ。2つ目は2分ルール。新しい習慣は2分以内であれば始められる形に分解するの。
例えば本を読むなら本を開くまで。この2分ルールはジェームズ・クリアの著書アトミック・ハビッツで提唱され、多くの成功者が実践している方法よ。2つ目はスモールスタート。目標を細分化し、達成可能な最小単位から始めるの。脳の抵抗を最小限に抑えるためよ。例えばダイエットなら毎日5分だけストレッチから。いきなり毎日1時間運動は脳が拒絶するわ。3つ目は不完全な公開。完成度が低くてもまず世に出すことを目標にするの。フィードバックは後からでいいわ。これはソフトウェア開発のアジャイル手法にも通じる考え方よ。完璧を目指すよりまずリリースして改善するの。4つ目は飴と鞭の脳内対話法。行動したら小さなご褒美を、行動しなかったら軽いペナルティを自分に課すの。あなたの脳はシンプルで明確な報酬と罰に反応するわ。これを活用して自分を動かす習慣を作るのよ。5つ目は失敗を歓迎する姿勢。失敗は成功の母というけれど、脳にとっては学習の機会なの。恐れる必要はないわ。エジソンは失敗したのではない、うまくいかない1万通りの方法を見つけたのと言ったわ。その精神が大切よ。完璧を目指すのではなくて成長を目指すのよ。不完全な一歩がやがて大きな成功へとつながるから。このテクニックを実践することで、あなたの脳は行動することを安全で報酬が得られるものだと学習していくわ。完璧じゃなくていい、ありのままのあなたで最初の一歩を踏み出す勇気があれば世界は変わるわ。今日からあなたも脳の罠を逆手にとって不完全な一歩を踏み出してみるのよ。この動画がそのきっかけになれば嬉しいわ。高評価とチャンネル登録も忘れずにね。